満席です。よろしくお願いします。はい、少々お待ちください。お待たせいたしました。ありがとうございます。はい。はい。うまい、うまい。もうゲソ天といえばにたどり着きましたかなんて言われて。もしネタだったら。ありがとうございます。って広がっちゃって、ガーってネットの中こう、ここ。うまいですよ、置いてあるとこあるんですけど、ありますね。冷やしも。やばい。ね、はい、こういう感じになりまして、これが今日のこの朝ごはんになります。朝ごはんの量じゃない。うまい、うまい。毎日食っててもうまいよね。うまいね、いつも。ここはうまいよ。いつも。はい、どうもありがとうございました。そばでございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、少々お待ちください。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。
せいたしました。満席です。お願いします。はい、ありがとうございます。だからそれまかない食べる量も半端じゃないですか。本当ですよ。今日ちょうど1年なんですけど、更新団終わってここ入ってでずっとその1年分、天ぷらとそば食い続けて、この間、血圧が高いみたいな感じでもですごい店長もいい方なんですごいよく言ってください。本当に大先輩とは思えないぐらい。どうもありがとうございます。420円です。大丈夫です。ややこしいとこ。どうもありがとうございます。ございます。お待たせしました。はい、ありがとうございます。